正直レビューしてほしいいびきグッズはこちらです。じゃーん。アイマスクっぽいですね。あ、なるほどなるほど。これ。巻くやつですね。ね、よく見かけますけど、多分首こうやって落ち込まないようにする系のやつだと思うんで、やってみようと思います。多分くっつけて、これです。寝た時に、こう下に行かないガードの役割ですね。これ多分、むしろ、座って寝るときなんか気持ちいい。電車内とかでいびきかいてる人いると思うんですけど、あれ心配な人にいいかもしれないですね。喉潰れないで済みます。で、横向きとか仰向けの時に使えるかっていうと、これ枕の高さ次第なんで、これはいいグッズではあるんですけれど、人を選ぶと思います。なので、まあ星は、3つぐらいかな。